します。5番線到着、お出口右側です。お出口は右側です。東京大久保に到着です。2号車と5号車の2カ所の扉を開いております。その他の扉は開いておりませんのでお気をつけください。次は木に止まります。次は木に止まります。29分の発車です。まもなく発車いたします。次は木に止まります。
ご乗車ありがとうございました。まもなく久喜です。JR 宇都宮線に続いても2号車の外と2号車の前の2カ所の扉が開いています。2号車と5号車の2カ所の扉が開いています。その他の扉は開きませんのでご注意ください。久喜を出ますと館林に停まります。この後の各駅に停まる館林行きは39分、各駅に停まる館林行きは39分の発車です。一番線到着、お出口右側です。久喜に到着です。2号車と5号車の2カ所の扉が開いております。その他の扉は開いておりませんのでお気をつけください。次は館林に停まります。まもなく発車をいたします。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。5番線から12時9分の発車です。
お客様にお願いをいたします。携帯電話、スマートフォンの通話は別でお願いをいたします。電車料禁煙です。もともとお願いです。次は立ち寄りに停まります。